ちゃんの柏レッスン講座のお時間です。今日は土場一郎さん、北海の花、この曲をレッスンしてみたいと思います。まずはオリジナルキーをプラス2に散らして、私のアンコーラス歌わさせていただきます。波が凍る港は眠る、尻おろし地吹雪、吹雪よくも飽きずに降るもんだねと笑う、おふくろため息遠く離れたネオンの街も、オホーツクより縛れるよ。やけに恋しいイサリビは、故郷に春よむ北海の花だ。ですよね。今日は土場一郎さん、ね、北海の花、まあこういう、なんと言いますかね、海峡ものの海の男を歌わせていただいたら、もうやっぱり日本の歌謡界ではもう土場一郎さんを置いて他の方はいませんよね。まあそのくらい第一人者の方です。まあその土場一郎さんのこれは40周年記念曲だそうですよ。まあ待ってましたという鳥羽さんのこの海峡演歌ですけど、まあ内容はですね、この一度は海を諦めた男が再び、まあ都会にいるわけですよね、再びその故郷に帰って、そしてまたやはり親父の海に乗るんだと、そういう決心のこのそういう歌ですね。また漁師として花を咲かせるぞと、こういうことですね。その決心を固めていくという内容の作品ということで、まあ若手のこの漁師さんのね、これからの育成といいますかね、そういったことも込めて作られた曲だそうですよ。ですからまあ非常に海の男をダイナミックに描いてますので、やはり歌い方は前もちょっとお話しましたように、少し荒っぽくてもいいから、グッとね、しっかりとやってみると、そういうことが大事ですね。ですから声をまずはしっかり出すということが大事だと思いますから、ぜひしっかりと覚えて前向きにね、声出して取り組んでみましょう。はい、それでは、オリジナルキーでレッスンを行います。ですから、声をしっかり出して前の方に積極的に伸ばしていくと、こういう気持ちでいきましょうね。ちょっと荒っぽくてもいいからやってみるぞという、そういう感じが大切ですよ。はい、それではレッスンを行ってみます。波が凍る港は、はい、まずここまでね。波が歌い出しはちょっと素早くグッとね、ぶつけるような気持ちで波ってやっちゃいましょうね。波は運を使って、なこういう感じで、ね、波が凍る港は、港は、あ、母音を2つ。そして落ち着いて、眠る、こう、ぐーっと持ち上げていくような感じで、眠る、と持っていきましょう。はい、まず最初の歌い出しのところでね、やっぱり気合を入れることですね。しっかりいきましょう。はい、それではもう一度いきますよ。波が凍る港は眠る、茂木やおろし地吹雪、吹雪よくも飽きずに降るもんだねと。はい、ここまでね、ここら辺も結構難しいですよね。シベリアを
老子、お、老子、地吹雪、吹雪、吹雪、よくも、ちょっと止めて、飽きずに、振るもん、つまり、振るもんだね、と、できます。まあ、心当たりは上手にね、ワンブレス歌詞をうまく使って、こなしてみましょうね。地吹雪、吹雪、そしてここで、まあ、だから、間が、間がちょっと大きくできまして、よくも飽きずに振るもんだね、というふうにね、その歌詞カードの方のね、ブレスの、あの記号を見まして、ちょっと息を入れるところをまちまちにしないでね、正しく入れるようにしてみましょうね。やっぱり気を引き締めることですね。シベリア大老子といって、地吹雪、こうグッと上げてます。上げててこう息をするんじゃなく、地吹雪、このまま吹雪とグッと頑張る。よくもちょっと息を入れて、よくも飽きずにそのまま振るもんだねといきます。まあ、心当たりはね、あまり歌詞カードの方を見ない方がいいと思いますね。しっかり覚えちゃいましょう。はい、次は笑うお袋に入りますよ。波が凍る港は地吹雪、吹雪、よくも飽きずに来るもんだねと、笑うお袋ため息まじり。はい、ここまでしましょうね。まあ、心当たりが前半ですね。笑うお袋、お袋、ため息、ため息、止めて、まじー、こうしゃくり上げるような、まじーと、息をぐっと上げましょう。まじー。で、遠くに備えて、遠くから一気にね、気が抜けずに、最後、締めくくりの北海の花だというところまで、一気に歌い上げちゃいますからね。まあ、心当たりまでがちょっと落ち着いた気持ちですね。はい、それでは遠く離れたに行きますよ。波が凍る港は降ろし地吹雪、吹雪、よくも飽きずに来るもんだねと、笑うおふくろため息まじり。遠く離れたネオンの町も、オホーツクより縛れるよ。やけに恋しいさりには、故郷に春呼ぶ北海の花だ。はい、最後まで行ってしまいましたけどね。なかなかやっぱり最後まで行くと、こう、歌ったという気がしますよね。それではもう一度最初から言っておきますね。遠く離れたネオンの、ネオンのと歌えて、街もオホーツクより、オホーツクより、オホーツクより、一回ちょっと止めて、縛れ、ここでちょっと工夫しまして、縛れるよ。またやけにドンピシャで開いて、やけに恋しい、一回ちょっと止めて、いさりびーは、いさりびーと膨らんで、びーは、最後一気にいきますよ。故郷に春呼ぶ北海の、ちょっと止めて、花だ、花だとね、一息で歌うんですけど、一回ちょっと止めて、花だ
と最後は歌い切っちゃいましょうね。はい、それでは最初からもう一度歌っておきましょう。まあとってもいい歌ですからね、前向きにしっかり歌ってみましょう。波が凍る港は眠る、シベリア降ろし地吹雪吹雪、よくも飽きずに来るもんだねと笑う、おふくろため息まじに、遠く離れたネオンの街もオホーツクより縛れぬよ、やけに恋しいイサリビは故郷に春呼ぶ北海の花だ。はい、こんな感じですね。まあパンチがあってね、とてもいい歌、さすがに鳥羽一郎さんの歌声だと思います。ぜひ参考にしてね、皆さんものにしてみましょう。